皆さんこんにちは。本日はようこそ鴨川スキーワールドサーブスタジオにお越しくださいました。イルカたちが繰り広げる技の数々ご覧いただきましょう。ジャンピングアクション空高くマリンジャパご紹介していきましょう。まずは向かっている左側、白と黒のツートンから軽快なハイジャンパー、玉入さん。アクロバティックな技にご注目。玉入さんは小さく見えますが、これでも立派な大人のイルカ。ジャンプ力はイルカの中でもピカイチ。そしてしめじもう一例、向かって右側、体の色は全身開脚で大きな体を生かしたダイナミックな技が自慢のバンドウイルカ。世界中の水槽関係妄想をする姿でスーパースターとして大活躍。水くびれを前にいる技の数々にご注目。ここからは優れた身体能力の数々ご覧いただきましょう。
全体中大きな額で支える軽快なステップに乗せて、今度はこちら上空に用意された黄色いボールに突入。まずは1本目、狙うはバンドウイカ1本目決めてくれました。今度は続く2本目、さらに上を目指す出場。同じくバンドウルカ、ルールを大きく助走に使っていきます。見事。ありがとうございます。さあ続く2本目も決めてくれました。さあバンドルカにバンテージが得られません。甘いルカ、さらにレベルを上げて、なんと2投同時ダブルコース。それぞれのボール、狙いを定めていきましょう。
ありがとうございます。メンバーたちの可愛らしい大合唱をお聴きいただきました。さあ、ここからはイルカたち最も得意とするジャンプの数々、次から次へと披露していきましょう。ママイルカは軽快に、ワンドルカはダイナミックに個性を生かしていきます。まずはじめにご覧いただくのはこちら。6位に用意されました3つのボールにご注目。ママイルカ、そしてワンドルカ、3本それぞれのボールに狙いを定めることができるかどうか。さあ、シングルジャンプ、ダブルジャンプよりも難易度が上がっていきます。お見事。さあ、豪快な水しぶきを上げてバスケットを決めてみました。ここからは日本のジャンプに徐々にレベルと変化を加えていきます。ハイジャンパー、ママイルカのリオンが左から右へアーチを描くようにくぐり抜けていきます。水深 3.5m から上空のあのリングへ20点に狙いを定めていくと、はいラグありがとうございます。バスケットカップルで正確さを決めてくれました。さあ、まだまだここからはさらに難易度を上げていきます。個人レベルのジャンプ披露してくれましたメンバーたち、今度は一丸となって大きなジャンプの花咲かせていきます。さあ、一歩に続いて3歩でダイナミックジャンプ。さあ、3歩見事に大きなジャンプ披露してくれましたが、さあ、本日活躍しているのは4歩。